では当社で大好評いただいてますポリクリックシリーズ。まずこれがシャンクと呼ばれるもので、これから今カッター、これを装着していきます。取り付け方法はここのシャンクの部分を引っ張っていただいて、でカッターをくぼみに合わせて挟み込んでもらう。これで終わりです。取り外し方法は同じようにここを引っ張っていただいて回して取る。これで終わりです。次にですね、センタードリル、これを装着していきたいと思います。センタードリルはここの穴の部分に差し込んでいただいて回し込む。これで終わりです。センタードリルをつけてこのカッターを装着、そしてセンタードリルのブレ止めのガイドバーになるんですけども、これを装着してこれで完了になります。